はい、どうも橋田剛です。リップサンジ行かないけど行ったはいいよ。行ったこの間僕やった、早速やったのや、早速じゃないな、やったのは鏡ないのもやめろ、お前は。たまに行ったんだからな、鏡はせめて嘘でもいいから出せず、フェイクでいいからな。出たじゃあ出ましたっつって、1枚はいいよ、当たる時もあれば外れる時もあるよ。2枚期待するな。で SV があるでしょ、ね、で、まあ、7はないとしても隠れて SV と3なんで大体で、こう押すでしょ、ボタン期待を込めてドーンと押すでしょ。3はやめろっつってんだよ、おい。鏡か SV3 しかないんだろ、なんでお前5分の1俺引いた、お前。でそのまま3、5、2とかなんかよくわかんない、2はないけど外すな、お前は。でそのままボタンも何も出てこないままスルーして、何にもなかったもう恥かいたよ、隣の人にまたね、自意識過剰だけど、あれ辛いよ、あれは辛い。鏡でなんなら鏡2枚は外すよ、よく隣も見てても辛いな。調子悪い時はもうやっぱりそれも引かない。だけど鏡3枚の7テーブルの時あるんだよ、すごい時外したな俺。鏡もう何も出て、鏡3枚の 7の5とかだったのかな、ドーンって5だから、お前はなんでだよ、お前はな、鏡3枚の時点で熱いんだよ、7じゃなくたって当たれっつってんだよ、お前は。何の演出だい、本当に雲が綺麗だな、本当に神々の凱旋か、お前は。本当に G ストップに関してはそんぐらいもう言いたいよ、鏡3枚で外したんだからもうダメだって言うのか、それは。ゴッドだよ、ゴッドといえばゴッドの話ね。ゴッドは嬉しいな、嬉しいよ。だけど両サイドゴッドはやめろ、自分引けないで両サイドゴッドはダメよ、やっちゃ本当に辛いよ、あれは。両サイドゴッツはもうなんつうんだろうな、音楽も変わるし、もう全て変わるし、あの雰囲気が、あれは辛いよ。自分も逆の時あんのよ、自分が3回も4回も弾く時もあるし、あんだけど今は今日だけはバットの話よ。弾けない時は弾けないよ。7000回転8000回転弾いても回しても当たんねえな、あれなんだろうな、本当に本当ダメでさ、辛いよな。それとゴッドであとなんだろうな、だキナナ3連とかさ、あーもうなんもねえよ。結構な久しぶりに弾いたよ、あれ。キナナ3連やってさ。キナナ3連時代なかなかないんだから。それでも、風ぐらい吹けよ、お前は。なんか、ウーとかさ。なれよ、なんか、ペキンペキン言えよ、せめて。それで外すとかならわかんない。ないなぁ。ない。お前はないよ。と、あとなんだろうなぁ。キナナ4連は嬉しいよね。うん。で、5連した時にはもうループもくっついてきたりするし。うん、だからあと G ゾーンの黄色尽くしはやめろよ、ほんとお前は。であと最後のだ5ゲームの G ゾーンではい行きましたってなった時に、なめきはやめろ、おあれは期待すんだよ、お前。6来た、はいでもう一回来るよ、キー頭だからバラで来んのかなと思うじゃん、全然よ。6はい、あなめきみたいな、なめきの恩恵もねえのかっつうの、あれは欲しいな。ねえよ、そんなのあったらもうね、他の機種で言ったら、まあ、倍回るけど、まあ、倍使わないっていうか、なんつうのかな、まあ、全てが2分の1ぐらいで回ってるから、それはもう機械割りとか期待値の話で言ったら、それはそれを回してるんだから、まあ、もちろん6000枚5000枚分飲まれて、まあ、10万使ったって10万取り戻せるんだよ、6000枚出たやつ。それが GOD ゴッツのあのあいつらなんだよ、確定薬 80% 引いて天井からやっぱねまくれるっていうのができるよね。他の機種じゃなかなかできないとこはやっぱそこができるから、その分普段もボッコボッコにされんのよ、されるよ。だからそれはしょうがないよな。であとはだから V ゾーン行かないな、あんまり行かないよ。だからかといってあの銀河ステージ行くじゃん、3回目で5とかはやめろっつってんな、お前はな。行ったんでもう銀河ステージめったないんだから、あれ。あとネッシーは出ない、プレミアの話ね、これ出ないよ。リンゴも出ない、デカボタンはたまにある、激アツ神アツもあーたーまーにだけど出ないな、出ない。あと他にあのゼウスとかさ、すごいよ、あんなのが出た日ね。矢が、なんつうの、AT 中に突き刺さるとかさ、ギリシャ文字の、ナビとか。あでもね、この間引いたのは赤7で、7がプションって出て、7のナビで、ね。めったにない。ないよ。で、それ引いて、それの1回で終わったからね。1個、ストックが。少ないな。お前はなんかの下かなと思ったよ。ない。ないよ。あと、通常時、あとだから、天井ストッパーの話を。やめろよ、あれは。本当に。どうした？1回1000手前で来るでしょ、お前は。で500ちょい過ぎぐらいで引きそうになるじゃん、1回でそこで引いたらいいの、許せんのよ。500ちょいぐらいハマったんだったらもう1回そこで、いやその後1000ハマるぐらいだったらね、500で1回引き直してもう1回その AT 中にね、なんか乗っけられるかなってなるんだけど、違うよ、500に1回煽りだけ来んのよ、お前は。来て7800900暇な、あの時間辛いよ、すっこんすっこん行くでしょ。もうなんていうの、3度の応札を抜き取りに来なきゃもう
ダメなんじゃない、メダル交換よりもみたいなね感じになっちゃう。で線手前で一回煽りくんのよ、気なら中段引いたりとかさ、すんごい風ビンビン吹いたりとかね、Gストップ入っちゃったりとか、冷静な顔してっけど釣れんだよみんな、くんなくんなくんなってやってんのよ。